かな。あるね、一番高いやつだろ。絶妙な。ありました。51ぐらいあるの。 51ぐらいか。絶妙なサイズ。あ、52か。ヒレの欠損具合でって感じですかね。ギリジャストですね。はい、ちょっとありがとうございます。はい、じゃあすいません、お願いします。
意外とないんやな。もうちょっと65ぐらいあると思った61なんや。知ったとかはい、ありがとうか。はい。よいしょ。あ、放流は。ああ。まあでも大体休日だけじゃないですか、入れてるって。はい。あ、ほんまっすか。ああ、惜しい。いや、GJ で今反応しましたよ、ドナ。マジっす。あ、腕の際。いや、そこにドナおるなと思って。あ、どうなんで、一回反応した。うん。知らんかった。ほら、納金ですよ。あ、でもフックサイズちょうどいいね。6番で、浮き上がり、ちょっと抑えてるんですよ。なるほど。やっぱそうですか。そうですね、ちょっと先で投げて、こう上がってきてちょうどいいタイミングでそうですね。思いのほか寒いですね。あ、ほんまっすか。あ、惜しい。めっちゃバイクしますよ。あ、ほんまっすか。ここのドアめっちゃ反応するんですよ。あ、やべ、ちょっとミスったー。ちょっと待って嫌な予感する。もう一回ちょっと後で確認しよう。しまったな。次の動画の分1本逃したかもしれない。あちょっと全然62ぐらいですね。あ、思ってるやったよかった。とりあえずノルマクリアです。あ、61かな。下で2ぐらいですね。ああ、まああんま課題評価せんとこ。よいしょ。じゃあ、はい。はい、すいまはい。を抜かしてる隙にやられましたわ。あ、すごい60や、やっぱいったね。61でしたね。あ、これはでかいね。
ふうだね。やりました。いや危なかった。一瞬岩の向こうまで走られたんであ、いいサイズ61。はいはい反応しないです。もうほぼほぼガン無視か逃げちゃうかどっちかやったんで、こいつぐらい反応してる。はい